回はこちら、固定電話の世界。激動のシャープを30年間固定電話だけで支えた男、シャープスマート事業推進部、藤井誠司さんです。お願いします。よろしくお願いします。30年、はい、固定電話だけで。そうですね。シャープの方でそういう方多くないですか？専門性が強いと一緒の部署に長くなるんですかね？そう言っていただけるとありがたいんですけれども、はい、他に行き場所がなかった。固定電話ね、まだ作ってんの？いやいや、たくさん作っております。シャープさんは固定電話いつから作ってるんですか？留守番電話機は1986年から、コードレス電話機1987年から作っております。はい、でも業界的には本屋並みに右肩下がりですよね。ここに来て固定電話が死ぬほど売れてるとか？いや、死ぬほど売れてるっていうことはないですけれども、はい、まだまだ需要がある。本当ですか？今で言うと年間70万台から80万台、はい、ピークはどれぐらいなんですか？1997年ですね、はい、317万台業界全体で。でもまだ4分の1もあるんだ。でしょ？急にどやったじゃないですか。いやいや、317万台っていうのは1985年にですね、あることが起こってですね、電話機が各メーカー出すようになったんですけれども、はい、何が起こったかご存知ですかね？急に固定電話クイズ。誰も喜ばない。全然わかんないわ。電電公社が民営化されて NTT になったんですね。はぁ、電電公社時代は電話機っていうのは電電公社からのレンタルか、電電公社が許可したところしか作れなかったんですけれども、ほとんどが黒電話だったんですね。留守番電話もないし、コードレス電話もない。それが自由化されたということで各メーカーが参入したと。なるほど。5000万台の黒電話が一斉に置き換わっていったのが1990年代。で、97年にピークを迎えて317万台って、はい、何社ぐらい参入されたんですか？7社。7社。シャープ、シャープ、パナソニックさん、ソニーさん、ケンウッドさん、ビクターさん、パイオニアさん、三洋さん。懐かしメーカーがあるじゃないですか。そうですね。今は何社が作ってるんですか？今は当社、はい、パナソニックさん、はい、以上です。以上。やったじゃないですか。私もちろん固定電話引いてないんですけど。もちろん。藤井さんは固定電話お家に引かれてるんですか？もちろん引いてます。固定電話ない生活考えられない。いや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 、ちょっと、スタジオの時空が歪んだ。いくさんち固定電話あります？あります。ある。あ、そう。去年の統計で言いましても、固定電話の普及率 58% 全世帯の。いまだになんでそんなに引いてるんですか？僕もう絶対今後絶対引かない。絶対何があっても引かない。ブクロさん何十代？40代。いや、4歳。あ、4歳。あ、ごめんなさい。30代以下は普及率 10% 以下です。40代になると 43%、はい、50代が 70%、 60代以上になったら8割が持ってるという状況です。高齢者の方は固定電話でしかつながってないご親戚の方とかお友達とかおられるんですね。今更外せないでしょうと。なるほど。高齢の方にとってはまだまだ重要なライフラインなんですね。ないことによる不安っていうのもすごい大きい。固定電話も進化ってしてるんですか？してます。まだしてる。まだしてます。特殊詐欺の対策、それとデザイン性っていう二極化してると。まずはこれはいいデザインでしょっていうのを。 JD の S09CL と。めっちゃ覚えづらいですね。JD は女子大生。いやいやいや。キーとかもフラットでですね、お店とかですね、はい、リビングに置いてて邪魔にならないというか、はいはいはい、充電台の方もですね、イタリアのソファーみたいな。イタリアのソファー。あれ、久々に持つといいですね。いい感じでしょ。大きくもなく小さくもなく。いや、はい、赤すぎもせず、はい、赤くなさすぎもせずね、はい、もしもし。あ、いいですね。このカーブとか長く電話できる気がする。懐かしいな。コキ持ってさ、自分の部屋行ってさ、中学校の頃、ね、でしょ、ね、でしょ。こそこそさ、夜さ、好きな子に電話してさ、10万円とかの電話代の請求来て親にどしかられてさ。懐かしいよね。今度は防犯に特化した、はい、JD の ATM-1C スピーカーフォン専用のコキがついたタイプ。防犯に特化した機種をリリースしなければいけないぐらい特殊詐欺って多いんですか？非常に多いですね。去年の警察庁の統計でいきましたら、被害件数はここ10年で最悪19,038件、被害金額は453億円。453億、はい、1日1億ちょっと。1億2000万ぐらい。こうしてる
る間にでもじゃないですか。そうですよ、詐欺被害なんですけども、はい、犯人からの最初の接触ですね、固定電話にかかってくるケースが約7割ぐらいあるんですね。固定電話を使ってる方と詐欺の被害者っていうのは全く一緒の年代層なんですよ、はい、悔しいことに私どもが普及させようとしてる固定電話を狙ってきてると。至るところでアナウンスとか CM がされてるじゃないですか。それでもそんなに被害あるんですね。僕絶対に合わないのになって思っちゃいますけどね詐欺被害者の9割の方が私は詐欺に合わないと思ってる最近の新しい手口ですと自動音声でかかってくる。自動音声、はい、総務省とか公共機関を語ってですね電話をかけてくると。からの重要なお知らせになります。こちらは総務省電波管理審議会です。あと2時間で現在お使いになられている電話機すべての通信サービスを停止させていただきます。オペレーターにおつなぎをご希望の方はダイヤル1を押してください。それで1を押すと総務省の電波審議会ですという方が出ます、はい、もちろん詐欺の人、はい、あなた名義で契約された携帯電話から迷惑メールが多数送られてますと。心当たりありませんかと。いやいやそんなないですよと。おかしいですね、警察から話が来てるんで警察の人につなぎますんで説明してくださいということで、はいはい、電話転送されるんですね、はい、今度警察の方が出ますと。具体的に何々署の何々課の何々ですと。あなたは詐欺グループの一員として疑われてますよと、はい、2時間以内に警察署来れますかと。いやいやそんな遠いとこ行けません。じゃあ LINE で手続きできますんで携帯番号教えてくださいということで SNS に誘い込むんですね。 LINE でやり取りしたら警察手帳ですとか逮捕状が出てますとかどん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 見せられて聴覚と視覚で追い詰めていくと。結局はネットバンキングとか使ってですね振り込みをさせられてしまうと。めっちゃ上手じゃないですか。その流れを聞いてたら騙されても仕方ないなと。自動アナウンスが来て1番を押してくださいって言って押しますでしょ。半分騙されてるわけですよね。なるほど。最初から騙されない人は1番も押さないんで、はい、騙される可能性が高い人だけをピックアップしてる。しかも自動化ですよねこれほぼ。そうです。怪しい電話に出てしまったらかなり危ない。そこに怒り狂ったシャープが世の中に送り出す防犯機能、はい、対策として一番重要なのは怪しい電話に出ない、そこを徹底的に追求した機能になってます。私じゃあ詐欺師ブックロになって藤井さんにお電話させていただきますね。うまいですよこの通話は防犯のために録音されます。録音されるって言われるんだね。呼び出しますのでお待ちください、はい、呼び出すから待っててくれと。まあ普通です。登録されていない携帯電話からです。迷惑電話かもしれません。気をつけてくださいね。藤井のおっちゃん絶対引っかかるからな。ただいま振り込め詐欺対策モードになっています。恐れ入りますが、あなたのお名前をおっしゃってください。え？名前言えって？RB ブックロー。あ、違う。違う。山田です。あれ、何も言わね。山田さんなんか知らないです。あの、藤井さん、もしもし。近くにおりません。はい、近くにいない。後ほどおかけ直しください。後ほど。はい、わかりました。ちょうど、あ、切れちゃった。ということで、まずは相手に録音しますって警告しますね。はいはいはい。袋さん切りませんでしたけれども、当初はそこで防げてたっていうのがたくさんあると思うんですけども、はい、自動で音声でかかってくる場合は人じゃないんで切りません。そこでさらに名前を聞きました。名前を言わないとかいう話であればほっといていただいたら自動的に切れると。二重の関所で怪しい電話にはとにかく出ない。ランプが赤く光ってましたよね。登録されてる相手から電話がかかってきた場合は緑に光りますんで、その場合は相手に警告も流れませんので、はい、安心して出ていただいた、はい、知らない相手からだと赤く光りますんで、うん、極力出ないでいただく、はい、コントっぽく藤井さんが出たら騙そうと思ったんですけど出てももらえなかったですね。そこで息子を語って出てしまうっていうこともあるというものですよ。そうなった時に迷惑ストップボタンっていう赤いボタンがあるんですけれども、はいはい、怪しいなと思ったら押していただいたらこの電話をお受けすることができませんっていうメッセージを3回流して自動的に切ると。切る上にですねお断り番号に登録されますんで同じ電話
話からまた電話かかってきたら着信音鳴らずにお断りすると。なるほど、迷惑ストップボタンを押せるかどうかですね。そうですね、ですから赤いランプの着信であれば出ないでいただきたい、はい、出ることによって情報を吸い取られたり詐欺に騙されたりする危険性がありますんで、はい、この時間帯に老人の人が家にいるっていうのを明かすことにすらなってしまうんですね。もう出るだけで、はい、家族構成ですとか資産の状況とか在宅の時間とか追加されていってどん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 名簿が出来上がっていくんですね。それこそさっきの1番押したってなると入り口はガードが弱いぞっていうのが情報として追加されて、聞いた話では詐欺からかかってきたと相手してやろうということで、はいはい、詐欺って分かりながら金の延べ棒あるよとか言ったらですね、はい、強盗がですね入ってきて金の延べ棒どこにあるんやとそんなもんないんですよ、そういうような事件も過去起こってますんで、ふざけるのもダメなんだ。そうなんですよ、電話かかってきた時点で狙われてると思っていただいた方が怖い話ですけれども、ふざけたくなっちゃう気になったのがスピーカーで今対応されたじゃないですか。あ、はい、意味あるんですか。警察庁も言ってるんですけれども受話器で電話に出ることによってですね耳元で声が聞こえますよね、はい、これで心理的に揺さぶられると、近くで声が聞こえるとその人のことを親しみを感じてしまうという錯覚が起きるっていうことがあるんですね。あ、そうなんですね、はい、適正の距離を保って話す方が冷静にできるという心理学の学者さんのお話もありまして、はい、スピーカーフォン専用の呼吸をつけてみたらどうとか、手モタンっていうんですけどね、手モタン、はい、手にモタン、はい、手に持たない、大丈夫です、大丈夫です分かってます。あ、そうそう、僕らこの防犯電話機出して10年になるんですけども、こういう電話機を説明するとこんなのあるんですかってまだ言われるんですね、はいはい、もちろん売りたいっていうのはあるんですけれども、売る前に知っていただきたい、こういうものがあると。はい、藤井さん今日スーパーチャンスです。フジテレビさんの取材入ってるんです。そうですよね一気に広がりますよ